今日は東京都品川区の立会川駅にやってきたのだ。京急本線の高架駅で品川駅からはわずか5分。小さな駅だけどちょっと面白い歴史を持つ街なのだ。改札を出てすぐのところにようこそ坂本龍馬ゆかりの地立会川へと書かれた大きな垂れ幕がありますね。こんなところに坂本龍馬のゆかりの地があるなんて驚きです。駅に降り立った瞬間から街を挙げての龍馬推しがバシバシ伝わってくるのだ。この辺りには江戸時代土佐藩の鮫洲抱え屋敷があって、若き日の龍馬もこの地で大砲の守備についていたと言われています。そういった歴史ストーリーが町おこしのテーマになっているのだ。今日はそんな立会川駅周辺をふらりと散策していくのだ。時刻は午前11時過ぎ。それでは散策スタートです。駅を出てすぐ高架の真下を流れる立会川に小さな人道橋がかかっているのだ。こちらの橋はボラちゃん橋。2003年に東京湾からボラの大群が立会川を遡上してきて、駅前が見物人でにぎわう騒ぎになった場所です。全国ニュースにもなって、その騒動が愛称の由来だそうです。橋の上から立会川を覗いてみると、ちょっと緑っぽい色なのだ。海が近いから潮の満ち引きの影響もあるけど、これでも昔に比べたら劇的に綺麗になった方なんです。かつては死の川と呼ばれるほど水質が悪化していたんですが、それを改善するために2002年から東京駅の地下トンネルに湧き出る地下水をわざわざここまで引いてきて放流しているんです。東京駅の地下水がここまで流れてきているのだ。水質や水量が本格的に改善したおかげで、その翌年にさっきのボラの大群がやってこられたと言われています。ボラちゃんを呼び寄せたのは東京駅の地下水だったのだ。じゃあ龍馬の銅像を目指して出発なのだ。駅前商店街に入ってすぐの場所にあるみたいなのだ。通りは広くはないんですが、この時は車両の通り抜けが禁止になっていたのでゆったり歩けました。ちょっと先に立会川龍馬通り繁栄会と書かれた横断幕が見えるのだ。頭上にはカラフルな提灯もぶら下がってて、明るい雰囲気が出てるね。駅から徒歩 1,2 分でもう目的地が見えてくるのだ。これが立会川の看板スポット、坂本龍馬の銅像なのだ。北浜川児童遊園の一角に立っていて、想像していたよりずっと大きくて立派なのだ。説明板には立会川20歳の龍馬像と書かれています。当時の龍馬は江戸の千葉道場で剣術修行中だったんですが、ペリーが浦賀に黒船で来航したのを受けて江戸湾の沿岸警備が一気に強化されます。土佐藩はこの立会川に砲台を築いて、龍馬もその警備の任に派遣されたんです。剣術修行中の若き龍馬がまさかの黒船警備。歴史の大きな転換点に19歳でいきなり放り込まれたのだ。父親に宛てた手紙には、戦になったら異国の首を討ち取って帰りますと書いていたそうですよ。若さゆえの威勢のいい言葉ですが、この経験が後の龍馬の進路に影響していくんですね。今日はちょうど団体ツアーに遭遇したのだ。小さな駅の脇にあるけど、こんなに人が訪れるメジャースポットだったんだね。ちなみに像の隣には顔出しパネルもあるのだ。こちらは19歳の龍馬と書かれているのだ。派遣された時が19歳で任務中に20歳になっています。銅像と一つ違いの年齢にしたのはそういう意味もあるのかもしれませんね。そして像の斜め向かいには海苔とお茶の老舗山木伊藤があります。龍馬の名前がついた海苔がお土産として有名みたいなので、帰りに改めて寄ろうと思います。龍馬像から数分歩くと立会川にもう一つの橋がかかっているのだ。それがこちらの浜川橋です。旧東海道の橋として徳川家康の江戸入府後1600年頃に架けられたと伝わるのだ。現在の橋は昭和9年に架け替えられたもので、親柱と一体になった街灯や欄干に並ぶアーチの意匠に戦前のモダンな趣が感じられます。そしてこの浜川橋、別名を涙橋というのだ。なんだか曰くありげな名前なのだ。名前の由来は橋のたもとの立て札に詳しく書かれていますが、江戸時代品川には鈴ヶ森刑場と呼ばれた処刑場があったんです。そこへ送られる罪人たちは裸馬に乗せられて江戸府内から旧東海道を南下し、この浜川橋を渡って刑場へ向かいました。その時
家族や親族が密かに見送りに来て、この橋で共に涙を流しながら別れた。そこから涙橋と呼ばれるようになったのだ。そして立会川という地名の由来にも、刑場に送られる罪人を見送る、つまり立ち会う場所だったからという説があるんです。なんだか切なくなる場所なのだ。涙橋を渡ってすぐの場所から大きな鳥居が見えるのだ。入り口の立派な石柱には鎮守天祖神社と書かれているのだ。こちらは天祖諏訪神社です。創建は平安時代末期、1100年代まで遡るとも言われている古社なんです。もともとこの場所には天祖神社、立会川を挟んで北側には諏訪神社が祀られていて、昭和40年に2つを合祀して今の天祖諏訪神社になったそうです。鳥居をくぐると参道の先に立派な拝殿。さっきまでの下町の街並みとは別世界の空間なのだ。そしてこちらは東海七福神の一社でもあるんです。東海七福神は旧東海道の品川宿周辺にある7つの神社とお寺を巡る昭和7年から始まった七福神巡り。お正月の初詣シーズンには多くの参拝者でにぎわうそうです。お正月にこの神社を含む七社寺を回るのだ。立会川を含む品川の街並みも一緒に楽しめそうなのだ。天祖諏訪神社にお祭りされているのは七福神の一柱福禄寿。背が低くて頭がとても長い白髪のおじいさんの姿で描かれる神様で、幸福、金運、健康を司る福の神なんです。個性的な見た目だけどご利益はとても豪華なのだ。それに境内の隅には小さな朱色の鳥居と社殿があるのだ。池と橋に囲まれていてちょっとした庭園のような雰囲気なのだ。こちらは抹茶の厳島神社。広島の宮島にある海に浮かぶ朱色の鳥居で有名な厳島神社と同じ市来島姫の命をお祭りしているんです。この神様は神仏集合の歴史から七福神の弁天様としても親しまれてきた女神なんです。本殿の福禄寿に加えて弁天様もここに、小さな境内に七福神が2人もいるなんてご利益たっぷりなのだ。神社を出て次に向かうのは新浜川公園なのだ。歩いて数分の場所に龍馬が警備に当たっていた砲台跡があるんです。浜川砲台と呼ばれていた場所です。浜川砲台、龍馬が立会川にいた理由そのものの場所なのだ。1853年6月のペリー来航で来春また来ると告げられた幕府は江戸湾の防備を急ぎました。土佐藩は近くに屋敷を持っていたので砲台の建設を願い出て、ペリー再来航に合わせて急遽完成させたのが浜川砲台。配備された大砲は8門で、佐久間正山塾で大砲操練を学んだばかりの20歳の坂本龍馬もこの浜川砲台の警備に加わっていたと伝わっています。半年で砲台を仕上げて若い龍馬もそこで黒船に備えていた。当時の緊張感が伝わってくるのだ。でもまあこうして小さな公園に大きな大砲がドンと鎮座しているので違和感がすごいね。こちらは配備されていた大砲の中の一つ、六貫目砲一する砲を実物大で復元したものです。龍馬像とこの大砲、立会川の町にしっかり龍馬の足跡が残っていることが分かったのだ。ちなみに公園の隣には小さな運動場もあって、今は子供たちや地元の人がのんびり過ごす場所になってるんですね。新浜川公園の一つ隣の道、そこが立会川と勝島運河の合流地点になっているのだ。ここから始まる遊歩道が品川花街道。勝島運河の防潮堤を地元の方たちが花壇に育てているスポットです。春は菜の花、夏はひまわり、秋はコスモスなど季節に応じて違う花が楽しめるそうですよ。広い空と運河、そして遊歩道沿いには色とりどりの花。水面の色は相変わらずだけど、それ以外はとても綺麗な道なのだ。とても綺麗な遊歩道なだけに運河がもっと透き通っていればって思っちゃうね。それでもベンチもところどころにあるし、花を眺めながら一息つける素敵なスポットになっています。そのまま遊歩道を進んでいくと鮫洲入江広場に到着。こちらも花壇が広がっていて、紫やピンクの花がしっかり手入れされているのだ。かき氷を売っているテントもあったね。ちょうど暑くなってきた季節に嬉しい光景です。品川花街道も鮫洲入江広場ものんびりしたくなるような場所だから、
雰囲気ぴったりなお店だと思うのだ。そろそろお昼の時間なのだ。今回楽しみにしていたお店があるのだ。鮫洲入江広場から徒歩3分ほどの場所にあるのが鈴の屋。旧東海道沿いに立つ創業70年を超える老舗のお蕎麦屋さんです。紅白の大きな上りが左右に角のように突き立っていて、存在感がすごいのだ。瓦屋根の入り口にのれんと提灯、ザ・下町の老舗という佇まいなのだ。お目当ては看板メニューの穴子天丼。大ぶりの穴子が2本乗った豪華な一品で、ミニそばか味噌汁がついて1700円です。店内も外観に負けず落ち着いた和の趣。木の柱と障子風の照明で期待を裏切らない内装なのだ。ちょうど良いタイミングで席が空いていて、スムーズに着席できました。そしてこれが目当ての穴子天丼なのだ。これはでかいのだ。丼から大きな穴子の天ぷらがはみ出てるね。お蕎麦も美味しそうです。いただきます。穴子の身はプリプリで、衣はサクッ、タレがお米まで染みていて、これぞ穴子天丼の王道の味なのだ。こちらのミニそばも嬉しい付け合わせ。香り高い10割そばで、こちらにもお店のこだわりが詰まってますね。後から来たお客さんもほとんどの人が穴子天丼を頼んでいたのだ。お店の名物としてしっかり評判が広まっているんだね。お腹も満たされたことだし、お土産を買いながら駅まで戻るのだ。立会川にはお土産で有名なお店が2軒あるのだ。まず1軒目は大黒屋。看板商品はお店ののれんにもなっているたけのこせんべいです。駅から徒歩5分かからないぐらいの場所にあるのだ。江戸時代後期、品川と目黒のあたりはたけのこの名産地だったそうで、それにちなんだたけのこの形のおせんべいです。品川土産認定品で、味のバリエーションが豊富。今回は全部入っているミックスにしました。帰宅後早速開封なのだ。たけのこの形のおせんべいは素朴で可愛らしい見た目。食べてみると見た目だけじゃなくたけのこっぽい味も感じるのだ。原材料を見てもたけのこそのものが入っているわけではなさそうですが、不思議な味。おせんべいでこういうのは初めてかも。2軒目はヤマキーと龍馬像のすぐ斜め向かいにある海苔とお茶の老舗なのだ。創業は大正13年、もう100年を超える老舗なんですね。店内には海苔とお茶がずらりと並んでいて、見ているだけで楽しいです。看板商品は坂本龍馬のイラストを描いた缶パッケージの龍馬さん塩の彩り。8種類の味がある中からしそ風味を選びました。缶を開けると入っているのは艶やかな黒い味付け海苔。しその風味がほんのり香って、なんだか梅おかきみたいな味わいなのだ。ご飯のお供どころか海苔だけでおやつになっちゃいそうな美味しさだね。お土産も買って、これで駅前のスポットは一通り回ったのだ。最後にもう一つちょっと気になる場所があるのだ。それは駅の反対側。予定にはなかったんですが、駅に降り立ってから反対側のアーチが気になってたんだよね。せっかくなので行ってみましょう。道路を挟んだ先に見えるのが立会川西商店街。龍馬通りとは別のもう一つの商店街なのだ。開いてるお店はほとんどないね。お昼過ぎでこの状態ということは、夜のお店が中心の通りなのかも。スナックの看板はちょこちょこあるのだ。だから夜になったら開きそうなお店はいくつかあるのだ。シャッターが降りた静かなアーケード。それに天井のアーチはかなりの年季を感じさせます。昭和の頃の商店街そのままの雰囲気が残っていて、独特の風情がある場所なのだ。駅前に戻ってきたのだ。そして最後に立ち寄るのはこちらのカフェ、ミスターヒッポコーヒー立会川駅前店。2025年春にオープンしたばかりの新しいお店で、駅から徒歩すぐの場所にあります。店構えから小さなお店って印象だったけど、2階席もあって意外と座席数は多かったのだ。落ち着いた木目調の内装で長居したくなる空間なのだ。注文したのはアイスソイラテ。今日は夏みたいに暑い日だったので、冷えたソイラテが体に染み渡ります。店内の BGM も控えめで、お客さんはそこそこ入っているのに、とても静かな空間なのだ。歩き回った散歩の締めくくりにぴったりな場所なのだ。龍馬の歴史と涙橋の切ない物語。下町の風情に海沿いの花畑。
狭い範囲に見どころが集まっているので散策しやすい場所だったね。特に龍馬好きには銅像、砲台跡、お土産は駅近で回れるのが嬉しいポイントです。京急本線で品川から5分の好アクセスで気軽に来られるのだ。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますね。動画作りの励みになるのだ。